最後のワイヤーは白い？一番下が黒。青いワイヤーある？ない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 。そしたら最後のワイヤーを切ってください。はい、どうも、ケンタクのウクラでーす。こうちゃんでーす。本日は爆弾解除ゲーム。爆弾解除、ついに爆弾解除するようになったんですよ、我々もね。すごいですね。今回は Keep Talking and Nobody Explodes というゲームをね、やっていこうかと思います。まあこちらはなんと2人でやるんだけど、1人しかゲームを触らないという、まあ、非常に珍しいゲームで。非常に珍しいね。こうちゃんは爆弾を解除してくださいなんだけど、マニュアルを読まないとできないんだけど、そのマニュアルを僕が持っています。俺はウクラさんの指示を聞いてやんなきゃいけないよね。そう、だから今ここにこういう配線になってて、こういうスイッチがついてるんですけど、どうしたらいいですか。したらこっちにはなんかすごいね、わざと分かりづらくは書いてあるんだけど、こうやったら解除できるよっていうことがまあ書いてあるから、ナイスコミュニケーションをすれば解読できる。我々ね、どれだけ動画の企画についてコミュニケーションを取ってきたかね。だからお互いにこうちゃんは爆弾の状況、俺はマニュアルの書いてあるものをちゃんと伝える力っていうのが必要になってきます。じゃあ早速やっていこうか。誰もが最初は初心者だった。熟練者になるかどうかは君次第だ。分析担当者のマニュアルの用意を忘れるな。3文字より3ミスって書いてあるから、多分3回ミスったらダメなんでしょうね。で5分以内にってことですね。分析担当者の画面閲覧を禁ず、処理担当者のマニュアル閲覧、僕はマニュアル見ちゃいけないし、福田さんは画面見ちゃいけないよってことですね。だから今こうちゃんが触ってる画面は僕は見えてないです。視聴者の ね、皆さんに見えてると思いますが、僕には見えてなくて、はい、まあ、代わりにこういうのが見えてるけど、こっちをこうちゃんは見せちゃいけないと。あ、やばい、スタートした、スタートした。あ、やばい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 、はい、どうぞ、どうなってる。あ、左上になんか起爆って書いてあるボタンがある。左上に起爆、起爆って書いてあるボタンがあって、真ん中になんか4つぐらい記号があって、え、待って待って、丸が右上にある。丸ってのは丸が右、あ、そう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 、右上に丸があって、多分そこがつくとあれやから、クリアみたいな。で、右上にはコードが3つあって、上から白、赤、黒だね。で、白、赤、黒、はいはいはい。で、今裏とか見てもなんか、そんな、あ、分かった分かった、これだ。はい、はい、3本なのね。はい、はい、赤いワイヤーがある。ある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 、ある、あるなら、2本目のワイヤーを切ってください。上から、あれ、待て待て、あるの、あるのか。あるよ、あるあるある、あるんだったらちょっと見せ見せ見せ、危ない危ない、ちょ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 、最後のワイヤーは白い？一番下が黒。青いワイヤーある？ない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 、ない。そしたら最後のワイヤーを切ってください。これかな、切るよ。はい、切ってください。オッケーオッケー、よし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 、いや、マジ不親切だな。じゃ次、その真ん中に4つ、まあ、模様があって、はいはいはい、なんか星と、なんだこれ、あれだ、P と T を組み合わせたみたいなやつと、 P？ B じゃなくて、あ、B、B、B、ごめん、 B と T を組み合わせたみたいなやつと、あと、何これ、旗？半月に、右に T の細長いのが刺さってるみたいなやつと、あ、はいはいはい、うんうん、あと、なんだこれ、なんか、ネックレスみたいなやつ、ネックレスかな、なんかニコちゃんマークに丸がついたみたいな。そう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 、はいはい、まず、そのニコちゃんマークを押してください。押す、はい、ニコちゃんマーク、で、次、T と B がくっついてるやつを押してください。はい、T と B、はい、はい、で、半月のやつを押してください。はい、で、星最後に押す。はい、あー、動いて、はいはい、よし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 、はいはいはい。で、最後なんかこの起爆って書いてあるボタンがあるけど、これは起爆、え、押すの、え、え、え、起爆、起爆って書いてある。よー、ちょっと待って、あとね、2分ぐらい、あと2分19秒。起爆ってなんだ。起爆っていう青いボタンがある。それだけだけじゃない。え、ボタンは Y と N が書いてあるやつ。ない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 、え、それじゃない。起爆って書いてある。あー、分かった分かった分かった、はいはいはい、ちょっと待って、めっちゃむずい。爆弾にバッテリーが1本以上ついている。爆弾にバッテリーが1本以上、何それ、え、ついてない。あ、ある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 、1本以上ついていて、かつボタンに起爆と書いてある場合は、うん、ボタンを押してすぐ離す、これだ。あ、え、違う、え、違った、嘘でしょ、違った、え、嘘嘘、ボタンを押してもすぐ離すでしょ、うん、え、違う、え、やばい、あ、あ、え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 、ダメだった？ダメだった。嘘。え、バッテリーついてなかったんじゃないの？爆弾に。バッテリー、いやいや、そのいや、あったと思う。え、何？それがなかった場合だ。あ、違う。俺バッテリーの種類を確認するには付録 B を参照することって書いてあった。これを読み飛ばしてたな。むずむず。え？うわ、だから流し読みしてるとできないわ。ちゃんと読まないと。焦るとダメだな。じゃあ次、え、どうする？まあでも多分これをクリアしないことにあれだから。そうだね。とりあえずしかないですね。はい。もう一回行こう。Yeah.
で半月押します。だから言った順に押せばいける。はいはい、半月、はい、逆三角のやつと、はい、上の青を切るな。はいはいはい、オッケー、はいはい、よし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 。で最後一番右下に長押しっていうボタンがある。長押し、そのボタンは赤ですか？白。白、ちょっと待ってよ、中止とは書いてない。中止は書いてない。起爆とも書いてないよね。ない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 。ボタンは黄色？ボタン黄色？白白ってことはいずれにも該当しないから、ボタンを押した後にあるタイミングでこう話してもらうことになるんだけど、ボタンを押した時にモジュールの右側が光ります。その色によってボタンを話すタイミングが違う。青の場合はカウントダウンが4の時に話してください。黄色の時はカウントダウンが5の時に話してください、はい、それ以外の色の場合は1の時に話してください。はい、はい、そうだね。はい、じゃあ行きます。あ、待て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 、違う、ない、白、もうやっちゃった。あ、じゃあ1で話してください。よし、やった。最初の爆弾でこれチュートリアルみたいなもんだった。これでこんな苦戦するの？確かに苦戦したね。しかもこれ2回目だからさ、同じやつだからよかったけど、だから今3種類しかなかったじゃん。本当はそれをこう十何種類があって、ね、まずどのマニュアル読めばいいかから始めなきゃいけないからね。いやこれね、本当説明がややこしくて。そうみたいね。福良さんの説明とは思えないぐらいあんまり分かんなかったもん。よくわからない解説してしまった。だ、例えばワイヤーだったら3本の場合、4本の場合、5本の場合っていう風に分かれてて、赤いワイヤーがなければ2本目のワイヤーを切る、そうでない場合最後のワイヤーが白ければ最後のワイヤーを切るって書いてあって、これそうでない場合ってことは赤いワイヤーがないではない場合だから、これ赤いワイヤーがある場合でかつ最後のワイヤーが白い場合は最後のワイヤーを切るみたいな、すごいね、説明がね分かりづらいんで。もうちょっとむずいのやってみようか。そうですね、じゃあこのフリープレイが出てきたからフリープレイか。はい、何これ、なんかいっぱいあるよ。なんかタイムとかモジュールとか特殊とか。特殊モジュールにすると難易度が上がるらしいから行ってみる。いやいやいや、いけるいける、クリアしよう。はい、はいはいはい、まずコードがありますと。コードが上から青、はい、何本、まず何本、何本、6、上から青、あ、違う、俺が言った方が早いわ。黄色ワイヤーはある？2つある、2つ。そしたら赤いワイヤーある？ある、ある、はい、ある。なっきり俺から、そしたら4本目のワイヤーを切ってください。はい、オッケー、はい、よし。なんかあれがあるの、作動した。はい、特殊モジュール、特殊モジュール、はい、ガスを放出するハテナ YL ってなってる。それはん、うん、問いかけにイエスの Y かノーの N を押して答えるっていうのが入ってないんだけど、ガスを、だからガスを放出した方がいいってことだよね。だから Y を押してください。え、なんで、なんか違う。え Y 押したらなんかプープープーって言われた。 N かな、 N? N なのかな。え、マニュアルにないよ、そんなの。え、あれ、ちょ、え、なんだ、わからん、けど、あ、わからんけど今、止まった。なんだ止まった、はい、え、じゃあいいんでしょ。え、なにこれ、え、なんか画面が暗くなった、なにこれ。え、めっちゃ模様が見えにくいけど、4つのやつで、はい、4つのやつ、はい、6と A と E、 あと、もうやばいですみたいなやつと、うん、C の中に棒が入ってて上にちょんちょんでついてる。はいはい、トライデントってなんかファイルみたいな。待って、特殊モジュールが動いた。はいはいはい、モジュールは、起爆するイエスノー。え、待って、え、特殊モジュールに起爆するなんてある？起爆するイエスノーって書いてある。ノーだよね、違う。あ、10、9、8、わかんねえ。6、ノーじゃない、ノーでしょ、ノーでしょ、さすがにノーでしょ。ノーノーノー、ノー、はい、いけた。オッケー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 、はいはい、止まった、はい、トライデントってあれだよね、はい、ファイみたいなやつ。あ、そう、はい、したら6を押して、はい、C の逆に線あるやつを押して、はい、 A と E を押してトライデント、はい、オッケー、はい、あ、なんだ、あ、あ、クリアになった。おお、もう3つやったっけ。クリアした、疲れた。特殊モジュールやめよ、だって特殊モジュールやばいね、ちょっと心臓に悪いよこれね。何がミスったって、この特殊モジュールの表紙があるんだけど、だこっから先は特殊モジュールっていう。でそれ一回さ、俺鍵落としちゃったから、はい、これが何番目に入ってたのかが分かんなくて、どっからが特殊モジュールでどっからが特殊モジュールじゃないか分かんなくなっちゃった。特殊モジュールって振り回される感じがね、やばかったね。そうだね、このゲームリモートならではだね。
遠隔だからこそ楽しいから、ね、うん、まあ、これ実際今回は印刷したけど、あのスマホとかパソコンで印刷せずとも見えるからね、うん、ということで皆さんもね、ぜひこのゲームやってみてください。概要欄に、はい、貼っておきますリンクをね、皆さんもやってみてください。ということで、チャンネル登録、高評価、質問などなどお願いします。それではさよなら。数値もオンにしてね。バイバイ。今日の一問はこちら。動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。概要欄に Twitter などもあるのでフォローしてください。それではまた次の動画も見てくださいね。